ロリマリンでおじさんを起こす目覚ましシチュボイスをいただけると明日からの励みになります。だって。ちょっとおじさん早く起きてよ。マリンタはね、おじさんをね、朝のくちゃいおじさんをね、起こすのが苦痛なんです。早く起きてください。傷ついちゃったかな、もしかして。おじさん傷ついちゃった？傷ついちゃったの？ファブリーズかけてあげようか。